家族は6人です。両親2人、弟とお兄さんです。趣味は本を読む、魚が大好きです。どうぞよろしくお願いします。次はマイラムさんです。こんにちは。こんにちは。はじめまして。私はマイラムです。21歳です。キルギス人です。キルギスのナリンに住んでいます。私は今年ナリン医科専門学校を卒業しました。今、歯科の看護師です。私の家族は5人です。母と父と2人弟です。私の趣味は料理を作ることです。